山さんの新曲は岐阜を舞台にした失恋ソング。この曲で念願の NHK 紅白歌合戦に出場する際はアナコンダくらい大きな蛇を巻きたいそうです。あなた失くしたこの信じてた。バカねバカですね、信じいてた。風によろけ森山愛子さん、ありがとうございました。本日のゲストはこの方です。こんにちは、森山愛子です。森山さんは最近新曲の発表会であることに挑戦したんだとか。はい、そうなんです。首に蛇を巻きつけて歌いました。うわー、ほんとだ。はい、新曲の歌詞にちなんでやってみました。蛇に巻かれるのってどんな感触だったんですか。ムッキムキの男性に抱きしめられてるような感じでした。それではヒルさんスタートです。